優勝しました山崎選手にですね、お話を伺ってまいりたいと思います。失礼いたします。改めまして優勝おめでとうございます。ありがとうございます。ゴールデンウィークシリーズ連覇となりました。そうですね、はい、ただスタート天気の後天気が急変しました。でもとりあえず雨止んでよかったなと思ったんですけど、はい、風はどうでしたか。だいぶ追い風吹いてたんで、もうやばいなと思ってたんですけど、はい、そんなやばい中ご自身の中ではスタートは、まあ正常の範囲で行ったつもりですけど、はい、外はもうやばいと思って見てました。あれそうでしたか、はい、まあ、そこからの、ね、1マークでしたけれども、はい、まあ、ちょっと風も強い中でした、はい、まあ、今日の感じとしてはいかがでしたか。そうですね、昨日からだいぶ、方向性分かってきた感じあるんで、はい、今日もだいぶうまく合わせられたと思います。はい、まあ、いい状態でレースにも、まあ、ちょっとねコンディションはね急変しましたけれども ね、まあ、そうですね、はい、はい、いい仕上がりになったということで、まあ、モーターの推移としては、あの初日の、ね、ドリームインタビューでは前評判ほどではないかなという、ね、お話をされていました。ですね、とりあえず1走目はペラ失敗したんですけど、それ以降は徐々にうまく合わせ、はい、られたんじゃないかなと思ってます。はい、じゃあそれがこう徐々に徐々にモーターのいいところを引き出せたかなと。そうですね、多分もうエースキーだと思います。はい、はい、さあそんなエースキーとともにね戦った、このシリーズですけれどもね、連覇と、そして令和初の山崎選手優勝となりました。はい、令和に向けては意気込みはいかがですか。とりあえず直近のここの記念頑張ります。はい、はい、ね、また5月31日に赤城雷神杯ありますのでね、はい、たくさんのファンの方期待していらっしゃると思います。では最後にファンの皆さん、ゲストの皆様にもう一言お願いいたします。今日は本当につまんないレースでどうもすみませんでした。記念で多分盛り上げてくれると思うんで、群馬支部応援よろしくお願いします。ありがとうございました。はい、またね素晴らしいレースを期待したいと思います。